心の中に残る美しい記憶。懐かしいふるさとの原風景。それは生涯失うことのない大切な誇り。島国日本。海に囲まれた日本列島には大小6800余りもの島々があります。その中の一つ、奄美群島沖永良部島。隆起珊瑚礁が生み出した美しい南の島。祖父母が暮らし、父が生まれた私のもう一つのふるさと。
児島から南へ550キロ、沖縄にほど近い奄美の海に浮かぶ沖永良部島。選ぶユリやグラジオラスなど色鮮やかな花々が咲き誇る花の島。空の玄関口、選ぶユリの島空港。この小さな空港の外には赤土の畑が広がり、サンゴ礁の美しい海がどこまでも続きます。空、海、地上、地下にまで広がる絶景の数々。そしてこの島で独自の風土を紡いできた優しくて実直な四万十に出会う旅が始まります。この島の大切な宝、エラブブルーに染められた美しいサンゴの海。誰もいない浜辺で水中マスクを手に取り、海に向かって走り出す。飛び込んだ海の中には、すべてを忘れ、童心に帰ったあなたがいるはずです。島には100カ所以上の浜辺があります。もちろん海水浴場として整備されたビーチもありますが、真夏でも独り占めにできそうな人影の少ない美しい浜辺がたくさんあります。お気に入りのプライベートビーチを探すことから旅を始めてみるのも良いかもしれません。美しい海沿いを移動してみましょう。島の北部にあるこの浜辺では、わずか水深1メートルほどの遠浅の海に色とりどりの美しいサンゴがびっしり。誰でもサンゴと熱帯魚が作り出す水深1メートルの楽園を思う存分満喫することができます。サンゴが反射して光り輝く水面を見上げれば、その美しさに時の流れを忘れます。小さな港に隣接したこちらの浜辺では、水中マスクとシュノーケル、それにフィンさえあればリーフエッジの先に広がるサンゴで光り輝く海中を自由に泳ぎ回ることができます。
ウミガメが現れました。手が届きそうな距離でウミガメと一緒に自由に泳ぐ、この海ではそんな夢のようなひとときがあなたを待ち受けています。